きますナタリア・シャポジニコワのリバウンドでした。ラストロッキーコーチです。ツイッシェアを育て、そして今このナタリア・シャポシニコワをモスクワオリンピック用に育てました。この難しいシリーズタンブリングです。さてシャポシニコワの得点は何点が出ますか。 9.85 です。シャポシニコワのリバウンド 9.85 です。今ファンから花束をもらいました。